うございます。ちっちゃな頃のアンだよ。今日は4月27日。今日のお花はデンファレ。デンファレの花言葉は友情、喜び、純粋な愛だって。今日お誕生日を迎えられた皆様、おめでとうございます。素敵な一日でありますように。